だから全然遊び方もやっぱ違うな、俺の20年の時と。そうですね。でもだいぶ僕も落ち着きましたよ、なんかその飲み方とか、うん、今でもガンガンショットとか飲みますけど。いやでも結構びっくりした、30になるんだ。はおね、もうちょい若いイメージがあった。そうなんですよ、なんか自分でも若い気してたんですけど、いつの間にか。でもいいじゃん、うん、そのまま行けば。そうですよね、そのいつまでも変わんないですね。初めて会った人に僕年齢言わないですもん。うん、もう大体22とか3とかって言われるんで、もうそのまま行ってます。ああ、向こうにね、思われる。職業聞かれても紐やってますって言うんで。紐やってます最近よく言ってるのが、あの次の日朝から仕事だからもうちょっと帰りますねみたいに言って、仕事してないんじゃないのって言われたら、タイムカード制で犬の散歩してんすよって言ってます。10時にタイムカード押さないとちょっとあの紐として失格なんで。紐設定がすごい細かいです具体的だね。犬の散歩朝からしないといけないんでタイムカード制なんで。紐の設定がすごい細かい。もう何も言わないで飲んでます。もう名前しか言ってないです。もう名字も言わないです。もう名前ゆうやとしか言ってないです。もう会う人会う人全員に。おじさんもそうです。うーん、ゆうやですよろしく打つみたいないつ飲みますみたいなでもなんか本当そういう飲み屋での出会いってバカにできなくて、俺も20代の時ってラップは全くなかったですね本当になかったでも、うん、やってみようって思ったわけです、ね、これだからあのそのコンテンツの、始まりの場にたまたま僕も一緒にいたんですよ。あー、まあ、レーベルの人とか、はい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 、あの作家の人とかの、うん、飲んでたんですよ、うん、そこでそういう話がこう、なるほど、こういうの面白いねって向こうで盛り上がってて、はいはい、何のこっちゃって全然知らんふりしてたんだけど、うんうんうん、そしたらある時うちの会議室にこう、はい、プロデューサーがやってきて、やってくれませんかって言われてそんな無理だよっていきなり何を言ってんだよって言ったんだけど、いや大丈夫ですよ、でもライブとか絶対無理だよ、いやなんとかなりますよ、バリバリやってるじゃないですか今。もうだからなんかほらすごい有名なあのカメラマンに、うん、大丈夫だよって言われて、もう気がついたら何も着てないみたいな脱がされてるみたいなそうそうぐらいな、 そんな感じで話が進んでっちゃったんですね。いやでもなんかほらね、結構だから僕らの業界、うん、まあ例えばそのもちろん だからあれですよね、早見さんはやっぱその業界の入り方が、うん、やっぱ役者さんであり俳優っていうところからっていうのも大きいんですかね。はいはい、そうなんでしょうね。なんか、うん、まあ僕ら世代もそうですし、僕の先輩とかでも中には、うん、まあ、声優からとして最初からこの業界に来てる方々いるじゃないですか、うん、そうするといや声優なんでっていう理由で、うん、そういうことを歌いませんとかやりませんとかっていう、すごくこう仕事をちゃんとこうそういうふうにされてる方ももちろんいるじゃないですか、うん、全然それいいじゃないですか、うん、なんかそういうこともね、うん、だからいや、ああこれですね、おすすめですよねこれね、はい、ヒゲの部分も甘くて美味しい。ヒゲもいけちゃう、ヒゲいけちゃう、はい、写して、はい、これでございます、ヤングコーン。だそういう風になんならこうね、お仕事っていうのは、でも先ほどおっしゃってたような、うん、側面、その、はい、自分たちの事務所のことも考えてという側面もあれば、でもそれでも、うん、だってほらなんていうの、下手こいなんていうの、こううまくいかなくて恥かいたら嫌だなって考える人もいるじゃないですか、はい、そういうのはよぎんないんですよね多分。ね、よぎる時もあるんですよ。あります。でもじゃあ何が失敗なのかっていうのがよく分かんないから、うんうんうん、だからじゃあさ一言もこう噛まずに、はい、流暢に喋ればそれが作品として最高なのかって、僕はそうじゃないです。確かにそうですね、はい、いいものって別のところにあるんだよね、うんうんうん、なるほど、はいはい、自己満足で、うん、自己採点でいいからどうこうって言ってると、うん、何にも始まらないんだよ、ね、あーちょっとみんな聞いた、これすげえ大事なことだこれ。いや全く同意ですそれは。あ、なんかそうですよね、開けてみないと、うん、開けた扉はあと入ってみないと。そうですね、わかんないですもんね、うん、やっぱり人生なんて全部パンドラの箱じゃないですか。パンドラの箱、名言メモった、小宮君メモって、メモ、はい、カンペにメモんのなんかちょっと言われたっすよ、森久保さんのなんかその女癖みたいな話はちょっとプロデューサーさんから言われて、一個まあまあまあつって、あのすげえ黙りますねあんなに工具の時はやめろ、マサヤだったのに
いいっすか、俺ちょっとだけいいっすか。女癖じゃないっていう体だったじゃん、さっき。いやだから言ったんです、え、女癖ってそれは森久保さんは確かにモテてましたって、はいはい、女癖とか、あのなんかが悪いとかは一切ないっすよねって。で確かになかったかあったかとか言われたりすると、もうモテてたから、これはまあいろいろね、話はね、あと事実は別にありますけど、なんかそれなんかわーって森久保さんがやったみたいなことは、うん、全然ないですよ、ないでしょっていう話をしたら、なんていうリアクションが来たので、おさんでしょ、はい、おかしい。どんなイメージなんですか、そんなんか、そんななんか やらかしてパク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 みたいな、パクパクパク、もう一回パク、あのね、戻ってパク、いやいや、ないですよ、白川の席越えてパクみたいな、そうね、ない、席の前をパクパク、ないんだけど、なんて言ったらいいんだろうね。いやだから僕が合ってますよ、僕の表現が。あったじゃないですか、別に モテてて、向こうがだってそれはね、森久保さんとお付き合いしたいって人も当然いるわけだし、向こうがって、でも向こうってなんだよ。で俺が思うに、その人がやっぱり、まあ、まあ僕も本当に今日も飲めて思いますけど、本当僕もね、会った人生の中でもトップクラス、こんな気のいい酔っ払いないでしょ。酒癖のいいね、よくないね、ごめんねごめんねって、なんかガタンとかやって、もうごめんね、俺もほんと酔っ払っちゃうからさ、なんかごめんな、落ち着きなくてごめんね、俺 B 型だからとか聞いてもらうのに一生懸命言って、なんか最後なんか俺も酔っ払っちゃってからっつって、もうこそっと金だけ払ってパッていなくなる、誰にも迷惑をかけない、いやもうこれはモテるよなっていうのは僕も思いましたもん、昔から。でその人たちがまあこうね、あの言わないと他の人来ちゃうから、私の彼氏は翔太郎っても言いたいんですよ。あの、ね、だからその人たちのが僕らにはバチバチ入ってくるから、俺、ね、思い出した、28時間の時も思ったけど、なんかね、マサイの記憶がね、ほんとこんなのがね、こんなになってんのよ。すごい、このね、20年間の間に熟成されちゃって、そのエピソードが、そんなヴィンテージですね。ヴィンテージ美味しいじゃないよ、深いじゃないよ、味わいが深くなっちゃった、ちょっとそういうとこある、じゃあ俺のがちょっと膨らんじゃってるかどうかをちょっとこの GoPro だけにこっそり話すんですよ。なんでだよ、違う、そんなに実名を挙げて、実名を挙げんだよ。いやいやと思いますよ、まあね、うん、だから女遊びとか女癖みたいなのはないですよね。だから逆にだから悪く言う人はいないですよね。まあいないと思う、だけど、だから過去に出たあのね、あの先輩たちとかもそういうイメージがあると、やっぱなんか、だからあの先方の聞いて、いや多分先方がスピーカーだと、やめなさい、先方か、別にあの被害者の会とかないから大丈夫です、別に先方とかないから大丈夫です。そうじゃない、イメージがで、俺もチャラチャラしてたし、してました、してたじゃない、チャラチャラはしてた。いや俺ちょっと、まあ、使えるか分かんないですけど、変な話していいですか、